ュンキュンしてました。ずっとずっとキュンキュンするぐらい、あのでもこれはなんか役者としてそのあのいろいろやっぱ現場踏まれてきてるっていうこともあって、すごいそのま、もちろんその映画での芝居のシーンもそうですけど、そこでもそうですし、なんか僕がやっぱりこう動きとかもままならないとかも、あここはこうした方がうまくできるよとか、もっと肩の力抜いてやった方がいいよとか、そういうなんかその役者としてなんかいろいろ教えてくださる部分にすごい愛みたいなのを感じて、なんかそこがまずキュンでしたのと、あともう前半部分との調教シーンというか、その監禁されているところと後半のあの部分のが違うじゃないか、そのまた交わる関係性というか、はいはい、気持ちが違うところで、なんかなんであそこでこれぐらいいじめ、僕は監禁されて調教されたのかみたいなところから、あの誠としてなんかそのなんで愛されたみたいなのが、あだから四年はあそこでこんだけ強いなんかその攻めというかをやってきたんだなっていうところに愛というかキュンとしましたね。こうやって一生懸命頑張ってるっていう、なんかまあ今北谷さんがどうこうしてくれてみたいなことを言ってくれてましたけど、僕は今回そのどれだけ相手を思えるかっていうところがこの作品の予伝っていう人物をやる上でのキーになってくるなっていうふうには思っていて、できるだけやりやすいようにとか、できるだけまあ自然体でいれるようにとか、まあただでさえ体張ってつらいっていうところがたくさんあったんでっていうところは意識していてっていうところですかね。でもそれはそのひたむきに一生懸命っていうところがあるからそう思えるっていうところもあるんでっていう感じですかね。渡辺くんはまあやっぱ初めてっていうこともあって、でオーディションで割と結構まああのちょっと芝居は初めてで大丈夫かみたいな声もあったんですけど、僕が割とこう押したんですよ。あのもういや渡辺くんが一番可愛いって僕は言って、もうあの芝居とか下手でもいいから渡辺くんがいいって。結構あのそういった手前なんかちょっと下手には見せらんないんで、あの頑張ったんですけど、まあさちょっとなかなかね口笛をはじめとしてと。ちょっとここ僕手取り足取りここまでなんか演技指導したの久しぶりだなっていう感じでね、すごくこうなんか勉強させてもらったなっていう。もうねやきもち焼くぐらい監督渡辺君のこと大好きなんですよ本当に。ねちょっとだから羨ましいなと思ったりもしたりとかして、まあ出来の悪い子ほどみたいな感じで、もうこんなんで濡れ場がね結構最後の方で、ね、最終日に固めてあったんで、もうこんなんで大丈夫かとは思ったら、あの濡れ場になったら急にあのもう良くなって、すごい渡辺くん可愛いよいいよみたいな。それは誰なんですか。可愛いよ全然知らなかった。さすが俺が選んだ男だ。すごい最後の方本当濡れ場の渡辺みたいな感じになったんですよ本当に。なんか自分もなんか本人も自信に満ち溢れてきて。あ、でも行きますかみたいな。その前の日までもうすっげー怒られてたんですよ。絡みになったら急に褒められたし。